皆さんこんにちは。島根県がん対策推進室の宇都宮です。今日は島根大学医学部附属病院のがん患者家族サポートセンターの牧原さんと一緒にあるところに来ています。あ、宇都宮さんこんにちは。突然ですが、宇都宮さん、がんの情報ってどうやって調べます？病院の先生ですかね。そうですよね、先生に聞けると一番いいですよね。でもちょっと敷居が高くないですか？それに患者さんのご家族のことだったりすると、そう簡単には聞けないかもしれないですよね。インターネットは？でもインターネット、いろんな情報が溢れすぎてますよね。そうですね、インターネットで検索してもたくさん情報が出てきて、どれを信じていいかわかりません。そこで、実は皆さんの身近なところで信頼できるがん情報を得ることができるんです。それがここ図書館です。では早速中に入ってみましょう。いつも中央図書館の飯塚さん、こんにちは。こんにちは。あの、図書館でがんの情報が得られるっていうことなんですけど。はい、出雲市図書館では国立がん研究センターからがん情報ギフトの寄贈を受けて展示しています。がん情報ギフトは、身近な図書館が信頼できるがん情報の発信拠点になるよう、臓器別のがん情報やがんになった時どうしたらいいのかなど、いろいろな情報が詰まった冊子や書籍、パンフレットなどを集めたもので、国立がん研究センターから発信された信頼できる情報です。出雲中央図書館ではこのようにコーナーを作って展示していますので、どうぞお立ち寄りください。島根県内では当館のほか、松江市の県立図書館、それに沖ノ島町図書館、西ノ島町コミュニティ図書館いかあや、海士町中央図書館、浜田市の西部図書普及センター、浜田市立中央図書館に送られています。がんのことが心配、がんのことを知りたいという方は、お近くの図書館を訪ねてみてくださいね。でも牧原さん、もっと詳しいことが知りたい、病気のことが心配なんだけどって方はどうしたらいいでしょう？そういう時はぜひがん相談支援センターを利用してください。島根県内ではがん診療連携拠点病院とがん診療連携推進病院にがん相談支援センターが設置されています。それが松江市立病院、松江赤十字病院、島根県立中央病院、島根大学医学部附属病院、浜田医療センター、増田赤十字病院の6カ所です。がん相談支援センターでは専門の相談員がお話を伺い、不安な気持ちが少しでも軽減され、がんに向き合っていこうっていう、そういう気持ちになれるようなお手伝いができればいいなっていうふうに思っています。皆さんこんにちは。沖病院総合診療科の加藤です。さて、私たちの暮らす沖ノ島町では、正しいがん情報を知りたい、またがんの予防や早期発見、あるいはがんになった場合にどうしたらいいのでしょうか。確かながん情報を得るには、身近な沖ノ島町図書館のがん情報コーナー、がんについて詳しい情報を知りたいなら、県内のがん相談支援センターをご利用ください。がんの早期発見治療にはがん検診を受けることが重要です。がん検診は定期的に受けるようにしましょう。要精密検査となった場合は、沖病院または身近な医療機関を受診しましょう。沖ノ島町図書館、住田です。
当館には国立がん研究センターから寄贈されたがん情報ギフトを設置しています。確かながん情報を得られる気軽に来れる場所としてぜひお越しください。お待ちしております。沖ノ島町保健福祉課太田です。がんの早期発見にはがん検診が重要です。検診は健康への第一歩。検診のことでご不明な点がありましたら保健福祉課へどうぞお尋ねください。がんの確かな情報を得ることから病院にかかるまで、私たち町内の身近な機関を利用してください。皆さん待ってます。皆さんいかがでしたか？がんは今2人に1人がかかる病気と言われています。あなたの町の図書館や身近な医療機関、そしてがん診療連携拠点病院、行政機関など、がんと共に生きる皆さんをみんなで支えます。不安な時、困った時はどうぞがん相談支援センターをご利用ください。